はい、皆さんこんばんは。今日はですね、今更ながら iPhone 5を iOS 7に変えてみたんで、ちょっと動きとかを見ていこうかなと思います。はい、まずは電源ボタンを入れてみます。はいね、押してから完全に表示されるまでちょっとタイムラグがあるんですよ。ホワンってついてホワンって消えるみたいな、個人的にはこれ好きなんですけど、速攻あカメラ使いたいっていう時はちょっと時間かかりますよね。で iOS 7で自分もう一個気に入ってるのがあるんですけど、こんなあこれダンボ君ですね。これわかります？画面を動かすと、あこの Amazon の O のところを見ていてもらうとわかると思うんですけど、ほらほら画面がちょっと動くんですよ。傾けた方向によって。こういうのを細かいとこにこだわってるなっていうのは思います。やっぱ iPhone 5 だったらね、なんかそんな iOS 7にしたところで使い勝手はそんなに変わらないんですよ。で、アイコンもこのフラットデザインですか？なんかまあ慣れてくると、まあ、シンプルでいいなと個人的には思ってます。ただね、今の状態って、そのフラットデザインと、あの普通の iOS 6の頃のアイコンが入り混じってるんで、多分見栄えは悪くなるとは思うんですけど、これ全部がフラットデザインになったら、まあ、すごい見栄えいいんじゃないでしょうか。そういうの思ってます。で、まあ、動きはまあこんな感じですね。はい、iOS 7から新しく追加されたやつなんですけど、こう下から上に指をスライドさせると、まあほら、ね、こんな感じで出てくるんですよ。機内モード、Wi-Fi、Bluetooth、お休みモード。で、こいつが画面ロックですかね。はい。で、明るさも一応もうここで変えることができます。で、音楽もここで聴けて、ボリューム変更もできます。で、AirPlay もこの画面でいけるので、大変便利ですね。はい。それと下についてるのがこれ、カメラ。カメラモードです。電卓で、まあ、タイマーですね。で、あとライト。まあ、普通使いそうなもんが並んでるんで、まあ、個人的には使い勝手はいいです。で、今回からこのエアドロップっていうのが追加されたんですけど、すごくいいですよ。Bluetooth でデータのやり取りをするみたいで、iPhone 同士とか iPad とかにも送れたりするんで、はい、なんか大変便利になったなと思います。で、送り先もこんなね、全員だったり、連絡先のみだったり、オフにしたりとかできるんで、使い勝手大変いいと思います。あともう一個ですね、タスクバーですっけ？マルチタスクか。もうすごい使いやすいんですよ。ダブルクリックしまして、ほら。前まではこれ、押しっぱなしして、あのバッテンが出てくるんで、それを押すだけだったんですけど、今回からはね、これ選んだ後、上にこう、フィッてスライドさせると、消えるみたいな、そんな感じですね。はい。まあ、正直使ってみて不満は全くないです。今のところですよ。まあ、バージョンアップして、多分1週間ぐらいは使ってると思うんですけど。はい。すごいいいと思います。ね。あ、最後にサファリのサクサク具合見ましょうか。別にね、なんか、重くなったとか、最初は思ってたんですけど、なんか、まあ、慣れてくるとまあ、全然大丈夫かなと思いました。はい。個人的にはね、iOS 7すごいいいと思います。本当に。デザインもそうだし、結構重くなるんだろうなって思ってたんですけど、まあそうでもなく、サクサクなんで。これ iPhone 5ですね。iPhone 5はまあサクサクです。iPhone 5S も欲しいとは思ったんですけど、まあ自分 iPhone 6 を買うことにします。はい。じゃあ今日は iOS 7にしてみて、iPhone バージョンでした。はい。じゃあよかったらチャンネル登録などもお願いします。